ここでデンドロビウムとはどのような植物か触れてみたいと思いますタイ北部の山岳地帯には数多くのデンドロビウムが自生していますノビル系デンドロビウムは海抜1 5 0 0メートルから2 0 0 0メートルくらいの高齢地に自生しています樹木の枝や枯れ木にでも着生しているデンドロビウムは寒気には 時折発生する霧以外にはほとんど水分が得られませんこの高齢地では冬には夜間0度近くまで気温が下がることもありますこのような環境の下にあってもレンドロビウムは傷んだり枯れたりすることはありませんレンドロビウムは乾燥にも強くまた低温にも強い大変丈夫な植物なのです